Konnichiwa. Furukawa desu. Ah, Nagisa-chan desu ka? Mezurashii desu ne, konna tokoro made. Sensei, bikkuri shimashita. De, mou sensei janai desu kedo ne. Kyou wa dou shimashita ka? Kyou wa sensei ni ai ni kimashita. E? Hontou desu ka? Sore wa yoku irasshai mashita. Zehi, agatte itte kudasai. Ie, sono... Dou shimashita ka? Mada seifuku kichatte masu, watashi. Hai, shitte imasu yo. Dakara, mada ie ni wa agaremasen. Sensei ni ki wo tsukawasete shimau dake desu kara. Sonna koto kini shinakute ii in desu yo. Sensei wa sou itte kureru koto wakatte mashita. Demo, tsugi sensei to yukkuri ohanashi suru toki wa 先生が気兼ねなく話せる自分でいたいんです。これは私が決めたことです。そうですか。わかりました。その日を楽しみに待ってますね。頑張りましょう。はい。 友達ですか？はい。ボーイフレンドですか？いえ、違います。岡崎さんにはもっと素敵な人が。え？そうでしたか。じゃあこの先 そういう出会いがあると。もう出会ってるかもしれないですね。ん？誰のことでしょうか？ちょっと来てください。 私は、そんなこと言えないです。内緒です。あ、忘れていました。お渡しします。先生、これ、うちのパンです。よろしければ、どうぞ。 ありがとうございます。こんなに？すごい量ですね。いいんですか？どうせ余って、お父さんが配って歩くんですから、いいんです。それではいただきますね。 名前聞いてなかったですね、岡崎さん。はじめまして、伊吹光子です。岡崎さんは、渚ちゃんのことどう思っていますか？ ダメです。岡崎さん、今の聞かなかったことにしてください。えへへ。
渚ちゃん、かわいいですよね。全然かわいくないです。渚ちゃん、今とてもチャンスですよ。そうです、思い出しました。先生の方こそ。婚約おめでとうございます。え、あれ、婚約してないんでしょうか。ええ、岡崎さん。その名前をどこで？ユウスケ君の名前まで。渚ちゃん、そのことはまだ誰にも話していないんですよ。ええ、もちろんそれは相手の方は知っています。でもまだお互いの家族にも話していないんです。そもそもまだこの話は決めかねていることですから。渚ちゃんは知ってますよね、先生の妹風子のこと。ええ、2年前に事故に遭って、今も意識が戻らないまま病院のベッドで眠っているんです。フーコがそんな時に結婚なんてしてしまっていいのか、私一人が幸せになってしまっていいのか、ずっと考えてるんです。二人であの子の目覚めを待つようになってから。今日も私とユウスケ君であの子と話をしてきました。でも、やっぱり、あの子は今も、かわいそうなままなんです。だから、迷ってるんです、私は。あの、はい。いえ。渚ちゃん、どうしましたか？いえ、何も。あの、岡崎さん。戻りましょう、早く。お願いします。伊吹先生、また来ますから。あら、ようですか？はい、今度ゆっくりお話しさせてください。ええ、お待ちしてますから、絶対に来てくださいね。はい、それでは失礼します。私、行ってしまいそうでした。あのままいたら、先生に行ってしまいそうでした。フーコさん、学校にいますって。そうです。けど先生は、2年間ずっと隣町の病院に通って。フーコさんが目を覚ます日を待ち続けているんです。今なら、そのフーコさんとお話できるんです。そんなの、黙ってられないです。真っ先に、教えてあげたいです。
当に幽霊なんでしょうか？岡崎さん、学校に戻りましょう。だって、今もあの子は学校にいるんです。どうしてあんなことをしてるのか、岡崎さんは知ってるんですか？はい、泣きません。けど、その代わりに、手伝ってあげたいと。そう思います。いえ、伊吹先生の結婚式まで、あの子のやろうとしてること、全部です。それで、もしよければ、岡崎さんも一緒に手伝ってくれると、私は嬉しいです。それは、楽しいからです。手伝ってくれるんですか？いくらでもなります。三人だったらきっと楽しいです。でも、あの子は頑張ろうとしてるんですから、ちゃんと手伝ったり、応援したりしながらです。頑張りながら楽しいのが一番です。それが三人だったら、できると思います。はい。フーコさん。はい。あ、岡崎さんと、あの、自己紹介していいですか？はい。私、古川なぎさです。なぎさと呼んでもらっていいです。なぎささん。さんはいらないです。でも、先輩ですから。渚さんダブってましたら、やっぱり一つ上です。あの、私、一応気にしてるんです。その、一年多くいること。フーコは目が覚めたら、二年遅れです。あ、ごめんなさいです。ですから、なぎささんです。はい。では、私は、なんてお呼びしたら、伊吹先生はなんて呼ぶんですか？ふーちゃんです。では、私は、ふーちゃんとお呼びしていいですか？はい。ふーちゃん。はい。明日からお手伝いしてもいいですか？はい。私、岡崎さんから話聞きました。ふーちゃんが伊吹先生のために頑張ろうとしてること。私も伊吹先生のために頑張らせてください。いいですか？結婚
一緒にお祝いしてくれるんですか？もちろんです。それと、お手伝いもしたいんです。だから、明日から一緒にいてもいいですか？岡崎さんもです。お邪魔ですか？いえ、そんなことないです。では、一緒にいさせてください。はい。よかったです。ありがとうございます。頭なんか下げなくていいです。いじめてはダメです。ほら、ふーちゃん、来てください。しまいそうです。では今日はもう遅いですから帰りましょう、ふーちゃん。ふーちゃんは家に帰らないんですか？はい、帰れないです。でもどうするんですか？学校に残るんですか？はい。風邪ひ
てしまいます。今は寒くないですから。ベッドも布団もないです。平気です。平気じゃないです。平気です。どうしてもですか？はい、どうしてもです。もしよろしければ、私の家に来ますか？ご家族の方と会いたくないんでしたら、ですけど。いいんですか？はい、全然構いません。お邪魔じゃないでしょうか？はい。それなら、そうしたいです。